はい、皆さんこんにちは、ノッツォでございます。ということで今回もフリップフロップイノセンスオーバークロック体験版やっていきたいと思います。今回でパート2ということでやっていきましょう。はい、前回からねこちらの作品やらせていただいておりますと、まあ主人公はなんか田舎暮らしだったんですけども、おじいさんが亡くなって、昔幼馴染がいてですね、先に この子がですね幼馴染なんですけども、この子が先にこっちの都会に引っ越してって、まあこの子のつてでなんかこっちに引っ越してくるっていうところで前回終わりましたよと。まあいろんななんかあるらしいね、もうスマホっていうのは旧世代の遺産らしい、遺物らしくて、今はスマホよりも、高度なものがですね、この世界では、なんか主流、流通してるみたいでございます。なんか、ティンクって呼ばれるものなんですよね。ティンクってのはこれ、このウサギ。うん。ぬいぐるみっぽく見えるんだけど、こいつが優秀な、まあ、デバイスみたいな感じなのかな。あんまり僕もよくわかっておりません。はい、ということで、音声リピートして続きやっていきたいと思います。はい、到着と、マーヤが足を止めた。そしてシオちゃんと一緒に大きく手を広げる。おお、ここか。立派だな。見上げるほどの高層マンション。今まで暮らしていた土地にはなかったぐらいの建物だ。シー君のお部屋は215、うちは301ね。意外に離れてるな。まあ、2階か3階かってことよね。2階と3階。せっかく、こんな高い建物なのに。ううん、21階と30階だよ。おお、高層だ。って、悪い。田舎者丸出して喜んじゃって。謝ることないよ。私も引っ越してきた時は同じだったし。21階と30階だったら全然差あるな。山の岩は高い建物全然なかったもんね。まあうちは標高自体は高かったけどさ。あ、そうだったよね。うんうん、行くの大変だったんだから、山の奥で。でもこれからは気軽に遊びに行けるね。あ、でも一人暮らしの男の子の部屋にあんまりホイホイ遊びに行っちゃあれかな。ああ、いや、俺は別にマーヤなら人には見られたくないことしづらくなっちゃうかもだしね。それはつまり一体何なんだ。俺にはよくわからん。なんだ、人には見られたくないことって。そんな、言わせないでよ。女のことなんか。髪色ピンクだけど頭の中もピンクかもしんない、この子。吹いた。でも、うん。シー君もお年頃だもんね。仕方ないよね。するよね。シー君もしないとは言わないけど、そんなマーヤが遊びに来たら困るレベルでしまくったりはしてないって。妙な汗を拭いつつ答えた。答えざるを得なかった。そうだよね、お猿さんじゃないんだし、ごめんね、変なこと言って。というかシー君もって、それマーヤもしてるってことなのか。オナ的なあれをちょっと聞いてみたい気もしたけど、さすがに無理だよな、女の子相手に。とにかく遊びに行くし、シー君も気軽にうち来てくれていいんだからね。というかシー君うちで暮らしてもらうんでも別によかったんだけど。さすがにそこまで500回はかけられないって。そうだよね、一人じゃないとしづらいもんね。うん、わかる、わかるよ。いい加減その話題から離れてくれないかな。というかマーヤ、
体が健康的に育ちまくった分だけ、エロい方向にもめちゃくちゃ成長してる気がするんだけども。まあ、これも触れずにおこう。下手に突っ込むと、大変なことになりそうだし。というわけで、エントランスをくぐり、俺の部屋がある21階へとエレベーターで向かう。エントランスのドアも部屋の鍵も電子キーなので、やはりティンクを使うのが一番楽らしい。幸い予備のカードキーを渡されたので、しばらくはそれでしのぐとして、俺もやっぱりティンクを買わなきゃいけなくなってくるんだろうな、そのうち。すげえ、ここ一人暮らしなの？素晴らしいね。と、まああれ、ともあれ、今はカードキーで鍵を開け、今日から暮らすことになって部屋に入った。おー、立派だ。こりゃ、掃除のしがいがあるな。お掃除ロボット、部屋の備品でついてるよ。使いこなせる自信ないから、自分で掃除するよ。シー君、ほんとシー君だね。で、それ以外の家具はとりあえずこっちで、リクエスト通りにまるっと揃えさせてもらったけど。うん、何から何まで本当にありがとうな。代金は後で請求してくれ。お金大丈夫？じいちゃんの遺産が結構あってさ、引っ越し資金と当座の生活には困らないと思う。そっか、ならよかったけど。でも何か困ったことあったらいつでも言ってね。高層マンション、しかも都会のここだったらすんげえ家賃じゃねえのって思っちゃうけど、どんなもんなんだろうな。重ねてありがとう。とりあえずおじさんたちにもお礼言いに行きたいところだな。あ、お父さんもお母さんも今はお仕事だから。そっか、ならそれは後として。とりあえず二ほどき。いや、俺の荷物カバン一つだけだし、中身も服がほとんどだしな。そうだった、余計なものをほとんど持ってない生活だったよね、シー君。ってわけで、早速だけど、一つ頼んでいいか？あ、うんうん、何でも言って。って、何でもは困るね。いきなり求められたりしたら、私。お前の中の俺は、どれだけエロにがっついてるわけ？さすがに突っ込んでしまった。直に会うのは久々だから、まだ距離感つかめなくて。距離感の問題なのかこれ。うんうん、ああ、ああ、それで頼みって。うん、アリセの本社に行きたいんだけど。マヤ、場所わかるか？ん、アリセってあのアリセ？これアリスじゃなくてアリセなんだ。俺はあまり詳しくないんだけどさ、スマホとかのメーカーの。だから今時スマホなんか作ってないってば。アリセって言ったら今は世界一のティンクメーカーだよ。なんでそこのなんか第六研究員の名刺だっけが持ってたんだろうね。アリセ、会社の規模、製品の品質ともに世界一のティンクメーカー。アリス製のティンクは特に拡張性に優れ、ユーザーのニーズに合わせて様々なカスタマイズが可能。そうなのか。まあ、シンスに本社構えてるんだからそうなるのか。全然よく知らないのに行きたいの？どうして？まあ、実はじいちゃん、今はの際に、これを渡してきてさ。と、ポケットからスマホと、例の名刺を取り出してみせる。え？スマホ？
なんであの源次郎おじいちゃんがこんなの。ごめん、その辺は俺もさっぱりわからないんだよ。でもとにかく特別なもので俺に託すって言ってたさ。ふーん、見せてもらってもいい？まあもちろん。ありがとう。スマホなんて触るの子供の頃以来だよ。マーヤは俺からスマホを受け取ると画面に触れたり指先を横に滑らせたり。ん？何これ、日時の他にトランプの絵柄が表示されるだけ？スワイプすると絵柄が変わるけど他には何もアプリが入ってないっぽい？そうなんだよ、スマホのくせに電話もできないんだよな。今時通話にスマホ使う人もあんまりいないと思うけどね。え、そうなの？まあそれはそれとして、でそっちの名刺は？アリセの研究員さん、落田文夫さんって人の名刺。なるほど。ってことはその人に会えばこのスマホがなんだかわかるってことなのかな？だと思う。じいちゃんは直接そうだとは言ってなかったけど。名刺を一緒に渡されたんならまあ他には考えられないよね。うん、じゃあまずその持ちだっておじさんのところ行ってみようか。おじさんなのかなこれ。いや、おじさんとは限らないと思うけど。持ちだ文夫って名前だけ聞くといかにも研究者気質のおじさんっぽくない？まあ否定はできない。それでマーヤ、場所はわかるのか？もちろん、アリセの本社ならティンカーベル像からすぐだし。ティンカーベル像？浸水のランドマークみたいな像だよ。まあ説明するより見てもらった方が早いね。とにかく出かけよ、シー君。大丈夫、私とシロちゃんに任せておいて。ちなみにマーヤちゃんがいなかったら。はい、これがティンカーベル像だよ。信号も渡ることができないっていうね。ティンカーベルだ。なんかセーラームーンっぽいけど、なんか。おお、確かにティンカーベルだ。俺と一緒の反応しとるやんけ、お前。そしてランドマークにふさわしい、それなりの大きさだ。でも、なんでこんなところにティンカーベルの像が？浸水とピーターパン、関係あったりするのか？ピンクっていう名称がティンカーベルから取られてるからだよ。妖精みたいにいつも一緒で役に立ってくれるでしょ？ああ、それでここティンクトックだから。っていうか、そもそも浸水はティンク発祥の地なの。アリセが世界で最初に作ったものだから。だから本社のすぐ前に記念の像を建てたってことか。うん、そういうこと。ここがティンクトックなのもアリセのお膝元だからだよ。なるほどな。それでティンクがないと不便極まりない街になってるのか。ここに来る間も当然信号がいくつかあっただけでなく、動く歩道やエスカレーターなんかもあった。その全部にマーヤのティンク、シロちゃんがアクセスしてくれて問題なく通過してこれたんだけど、俺一人だったらどうしようもなかっただろう。やっぱり早々にティンクを買わなきゃいけないのかもしれない。ウェラブルデバイスに搭載されるもん、されてるもんなんだっけ？となるとまるっと新調することになるんだけど。どうせならこのスマホにリンクが入れればいいのにな。これはいやはじいちゃんの形見だ。だから
新しいデバイスを買うよりは。シーくん、行こうよ。あ、悪い悪い。ポケットにスマホをしまい、急いでマーヤの後を追う。何これ。え？願いは叶えられた。また会おう、一年後みたいな。すみません。事前に連絡もしないで、いきなり来ちゃって恐縮なんですが。いえ、弊社はおこなしのお客様でも極力丁寧な対応をモットーとしておりますので、お気になさらず。お取り次ぎいたしますので、部署と社員名とご用件をお願いいたします。ああ、それは助かります。ですね、第六研究室のですね。はい、第六研究室の持田文夫さんを。大変申し訳ありませんが、持田にはお取り次ぎいたしかねます。前言を翻すようで恐縮ではございますが、どうかご理解くださいますよう。門前払いだったね。てか対応が変わったな。なぜか粘ってはみたものの、結局無理だった。そんなわけでティンカーベル広場に戻ってくる。っていうか、あの受付さん、急に態度変わりすぎじゃないかな。まあ仕方ない。きちんと事前に連絡してまた来てみるとしよう。付き合ってもらったのに悪かったな、マーヤ。ううん、そんなの別に。あと、シオちゃんもありがとうな、いろいろ。シロちゃん、シー君にはなんだか他の人より愛想がいいね。そうなのか。っていうか、シー君が律儀に話しかけてくれてるからだと思うけどね。律儀にっていうか、俺的には当然なんだけどな。 AI と言われてもいまいちピンとこないから、どうしても人格のある相手に接するようになるというか。それにしてもどうしよっか。C 君、とりあえずティンク買いに行く？ここに来るまででよーく分かったと思うけど、ティンク持ってないと何かと不便だし。ああ、それなんだけどさ、このスマホにティンクって載せられないもんかな。俺としてにはそれが理想なんだけど。ああ、そうだよね。源次郎おじいちゃんの形見だもんね。どうせ持ち歩くならそれにしたいよね。分かってもらえて助かる。でも、どうなんだろう。スペック的にスマホで対応できるのかな。いや、でもさっきなんか願いは叶えられたつう感じで光ったよ。1年後に会おうみたいな。シロちゃん、検索お願い。ウキュッウキュッ。シロちゃんはうなずくと、すぐに両手から光を放ち、空にパレル状の画面を投影した。世の中にはスマホにティンク乗せてる人もいるんだね。解雇趣味っていうか。じゃあ問題は、C 君のそのスマホが対応してるかどうかだけど。シロちゃん、再検索。キュン！もう、かわいいな。見た見た、C 君、今のうなずき方。どうやらティンクは、そういう楽しみ方もするものらしい。とりあえずそのスマホ、アリセが昔に出してたやつっぽいね。え、そうなのか。画像検索かけたんだけど、これと同じじゃない？S65GR？ ああ、
微妙に違う気もするけど、俺のはアリセのロゴも入ってないし。でも形からするとほぼ間違いなくこれだと思うな。で、これにティンクはちょっとわかんないね。じゃあ専門店で見てもらってその辺の話聞いてみるのはどう？そんな店があるんだ。うん、アリゼ直営のティンクショップ。またさっきみたいに通してもらえなかったりして。それはないよ。多分私結構通ってるし。冗談だよ。それじゃ改めて頼む。了解。ならこっちだよ。広々とした店内を俺は見合わす。 B&F という名のこの店はショップにカフェが併設されているタイプの店だった。 B&F アリセ直営のティンクショップ。おしゃれなカフェも併設されており、若者が集いやすい場所になっている。店長は忍と同じ学年のアリセリコかな。とりあえずおしゃれ感と最先端感が半端ない。俺一人だったらちょっと気をされてたところだろう。このアリセリコってまだ会ってないのにさ、急にちょっとここに同じ学年、しかも同じ学年とか、なんかもうネタバレ食らってんだけど、大丈夫？お待たせしました。こちらですが。はい、どうでした？ほらほら、シー君も聞かないと。親身なマーヤがいてくれて本当に助かる。確かにこちらは我が社の製品のようですが、申し訳ありません。さすがに古すぎて詳細は少々分かりかねまして。あんたさっきの受付嬢じゃねえだろうな。そんなに前のものだったんですか？と申しますより、当店はティンクショップですので、スマホに関してはデータライブラリがなくてですね。それでも一応動作確認してみたんですが、どうやらこちら正規の OS が載っていないようでして。はあ、確かに日時とトランプの絵柄しか表示されませんもんね。つまりどういうこと？ただでさえ古くてわからない上に、中身が海賊版か改造品っぽいから全然わかんないってこと。なので確実に申し上げられますのは、こちらにティンクは載せられないということくらいでしょうか。そうですか。すみません、厄介なものを持ち込んで。いえいえ、こちらこそお役に立てず申し訳ありません。ティンクも載せられなければ、そもそもショップの店員さんでもなんだかよくわからないスマホか。返してもらったスマホを思わず眺めつつ、俺は改めて考え込んでしまう。ほんとこれ何なんだ、ちいちゃん。一体なんであの電子機器嫌いだったじいちゃんがわざわざ俺に託してきたんだ。いや違う、俺は何を託されたんだ。それはと、そんなところで、もしやうちの S65GR XX ではありませんこと？アリセってそういうことか。この子がそうなんじゃないの？へ、あ、リコちゃんこんにちは。ご子族かもしれないな。ご子族、お嬢様ってことよね。ええ、ごきげんよう泉マーヤさん。そして連れのあなた。はい。なんだ、マーヤの知り合いみたいだけど。実に珍しいものを持っていらっしゃいますね、マルル。あなたもご覧なさい。はい、お嬢様、マルル、お供いたします。小さいメイドさん、これはティンクかもな。
目を輝かせて歩み寄ってきた。一方はマーヤの知り合いらしき、俺たちと同世代くらいの華やかな印象の女の子。もう一方は背中に羽の生えた浮いた妖精のメイドさんのような小さな女の子。何？空に浮いてるというか飛んでるし、キラキラした粉的なものを後に引きながら、それこそティンカーベルみたいな本物の妖精って、いや、そうじゃない。多分この子は。おっと、申し遅れましたわね。私はアリセリコ、この P&F の店長です。ようこそいらっしゃいましたわ。ましたは、ご丁寧に恐縮です。するとこっちの小さい子は、よくお気づきになりましたわね。いや、気づくも何も。何を隠そう、こちらは世界で唯一の存在、マルル。はい、お嬢様のティンクのマルルです。マルルでございます。見ましたか、聞きましたか、驚きましたか。存分に瞳目してくださって構いませんわよ。どこに驚く要素があったんだ、わかんねえや。へえ、人型のティンクもいるんですね、やっぱり。あなた何をおっしゃいますの。え、先ほど申し上げた通り、世界に人型ティンクはマルルだけ。我がアリセが総力を挙げて作り出したワンオフの試作品ですわよ。それをそんな軽く。そうです、そうです、お嬢様のおっしゃる通りです。マルルすごいんですよ、何せマルルでございますよ。そうなんだ、それは申し訳ない。田舎から出てきたばっかりでティンクに疎くて。なるほど、そういうことなら仕方ありませんわね。それであなた、お名前は何ておっしゃるの。ああ、6号しずるです。よろしくお願いします、店長さん。私は名前で呼ばれるのが好みですわ。と、じゃあリコさん、よろしくてよ。そしてあなた、おいくつ。見たところ私たちと。ああ、いや、その前に、マルル。え、あ、はい、マルルはマルルでございますが。さっきはごめんね、シズルだよ。改めてよろしく。確かにマルルはすごいんだな、世界で唯一で、しかもそんなに可愛くて、お行儀もいいとかさ。マルル？いや、その、こちらこそよろしくお願いいたします、しのぶ様。シズルじゃねえ、しのぶだわ。誰だ、シズルって。なんか急に、塩らしくなった。かと思うと、ガバッと顔を開けて。かかればデータベースにハッキングでも何でも。ちょっと、どうしていきなり6号しのぶさんのお世話を焼き始めますの、マルル。あなたのオーナーは私ですわよ、焼くなら私の世話を焼きなさい、私の。はあ、そうでした、お嬢様失礼いたしました。マルル、ちょっとやらかしちゃいましたね。まったくですわ、テヘペロでございます。スマホからティンクっていう時代なのにテーペロは古くねえか。はるかイニシエの死後ですわね。イニシエとか言われてるし。とにかく想像しい始終だった。とにかくリコちゃん、シー君のこのスマホがどうかしたの。そうでしたわ、失礼いたしました。シー君とは6号しのぶさんのことですわね。
一体どういうご関係ですの？泉マーヤさん。ああ、俺たちいわゆる幼馴染で。シェイ君、今日新水に引っ越してきたんだよ。っていうか、その口ぶりからするとリコさんってやっぱりマーヤと友達なんだよな。うん、リコちゃん私と同じクラスだよ。私は学生兼ここのオーナー店長ですわ。なるほど。じゃあタメ口の方がいいかな。ええ、結構ですわ六号忍さん。私はこの口調をやめはしませんけれど。その方が楽なんだったら俺も別に気にしないよ。でしたら OK ですわね。めでたしめでたしだね、マルルちゃん。おめでとうございます、おめでとうございます。と、にぎ、じゃ、穏やかでにぎ、じゃ、じゃ、にぎやかで穏やかな一幕を挟んで、俺たちはカフェの方に場所を移し、リコさんに改めてスマホを見てもらった。うむ、間違いなくうちが15年前に出したS65GRXX ですわね。WX。そしてリコさん、アリセという名字通り、アリセ社長のご令嬢だったらしい。通りで俺たちと同い年ながら、この店のオーナー店長なんかやってるはずだ。これはシリーズ 65GR の中でも超少数生産の限定品で、極めて希少な一品です。と、自社製品にも詳しいはずだ。さすがとしか言いようがないなもんで、同じ年と分かった後もなんとなくさん付けを続けてしまう俺だった。え、そんなレアなものなの？ええ、保存状態が良ければコレクターの間で高額で取引されているくらいですが、しかし残念ながらこれは改造品ですわね。おそらく中身がいじられています。OS だけじゃなくて中身、部品もってこと？ベゼルやパネルの形状や材質が正規品とは違いますからね。中のパーツもほぼ確実に改造されているでしょう。あげく OS の方も、何せこのわけのわからない状態ですからね。とにかくそのご令嬢の人にも見てもらって分かったことは、もう本当によくわからんものってことやな。それをなんでじいちゃんが持ってたのかもわかんねえし、とにかくその研究品に当たってみないことには何とも言えないって話だわな。どこにいるねその研究員持田文雄は。とリコさんは画面を弾くようにしてトランプの柄を変えていく。一体どうしてこんな風にしたのやら、もったいのない話ですわ。どこぞのジャンク屋で見つけでもしたのですか？ああ、いや、実を言うと、六号源次郎？じいちゃんから亡くなる寸前に託されたと話すと、リコさんは血相を変えて立ち上がり目を見開いた。といえばまさにこのシリーズ6号 GR の開発主任ですわよ。え？それって源次郎おじいちゃんが元アリセの研究員さんだったってこと？そういうことですわ。どれほどの地位だったかはこのスマホの機種名からでも歴然でしょう。S はシリーズの略なんだよね。じゃあまさかシリーズ6号源次郎。俺が言うとリコさんは腕を組んで重々しくうなずいた。私も最初に気づくべきでしたわ。6号なんて名字そう多くはありませんもの。つまり6号元主任は自らが開発し、そして改造した S65GRXX を孫であるあなたに託したということですわね。でもそんな、なんだろう、機械とかも見放したような生活になったのは何かあったんだろうな。このスマホ開発してる時なのか何なのか分かんないけど、そういうことになるのか。俺的にはあの最新機器嫌いだったじいちゃんが
元アリーセの研究員ってのが信じられないんだけど、同一人物で間違いないのかな。俺のじいちゃんとその研究主任さんが。マルル、かしこまりましてございます。お嬢様の権限でアリセデータベースにアクセス。ピッピロピーン。忍様、こちらが6号健次郎元研究員のデータでございますよ。マルルがさっきのしおちゃんのように空に画面を投影してくれる。どうやらこれティンクならみんなできるみたいだな。そしてその中身をというと、ケンチロンおじいちゃんだよねこれ。だな、顔は若いけど間違いなくじいちゃんだし、生年月日も血液型も一緒だし、まだ信じられないけど本当みたいだ。あのじいちゃんが元研究者だったなんて。6号元主任といえば超凄腕で変わり者の研究者だったと話には聞いていますわ。その本人直々の改造品、これは気になりますわね。俺もこれが何なのか確かめたい。だから真っ先にアリセの本社まで行ってみたんだもんね。おや、もう行かれたのですね。よろしくてよ。それで一体どのような話が？いや、それが目当ての人には会わせてもらえなくってさ。ねえ、門前払いだったんだよ、受付の人に。門前払い？ありえませんわ。顧客を大事にしないだなんてアリセ社員の風上にも置けません。リコさんは勢いよく立ち上がるとガバッと深く頭を下げてきた。代表してお詫びいたします。うちの者が大変に失礼をいたしましたわ。ああ、いや、こっちも事前に連絡してなかったし。それは確かにあれですが、だとしても丁重な対応の必要はあったでしょうに。まったく、その受付の者には厳重注意をお願いしないとですわね。お嬢様、それだけじゃなくて何とかしてそのお目当ての人と会わせて差し上げましょうよ。だからあなたはどうしてそんなに彼の肩を持ちますの？マルルにもよくわかりませんでございます。検索結果によりますと、ひょっとしてこれが恋？だとしたら脅威の速さですわね、落ちるのが。さすが世界で唯一の人型ピンクですわ。えっへんへんでございます。まあそれはとにかく、6号忍さん、そのお目当ての社員とやらはどなたですの？いや、名前言うの怖えな。言った途端にまた変わるんじゃねえのかなみたいな。この名刺の第6研究室の持田文雄さんって人なんだけど。ああ、なるほど、だからでしたのね。え？持田文雄研究員は我が社にとって特別な人材ですの。だから来客の類や取材などは全て NG なのですわ。つまり超 VIP で誰も会えないってこと？いえ、そこは私にお任せください。何せ私ですからね。必ずや皆さんを持ち出しに合わせてみせますわ、顔パスで。おお、さすが社長令嬢。というわけで。いいから合わせなさいと言っているのです。ですが、いくら利口お嬢様とはいえ。責任なら私が取りますわ。なんならお父様直々に叱られたとしても構いません。この件には私の誇りがかかっているのですから。まあ、あんな単価切って言ってるわけだからね、顔パスでって。わかりました、おつなぎいたします。受付嬢も大変だな。押し問答はあったものの、リコさんは結局見事言った通りに話を通してみせた。俺たちはビジターとしてゲートの通過が許され、そのままエレベーターに乗り第6研究室へ。俺は胸がドキドキしていた。
持田さんはどんな人か、じいちゃんとはどういう関係なのか、そしてこのスマホのことを本当に知っているのか。君が6号元主任のお孫さんか。なんかすっげえ学生さんらしい格好してるんだけど、そういう趣味かな。え、軽く驚かされてしまった。俺たちを迎えたのは理知的な雰囲気のある綺麗なお姉さんで。利口嬢様、お手間をおかけした。以後は彼と話させていただいて構わないか。結構ですわ。私の役目はあなたと彼を引き合わせるところまでです。では忍君、自分が持田文雄だ。いや、面倒をかけたようですまない。しかし持田さんは俺の驚きを気にもせず、表情も変えずに話を続ける。自分は6号元主任の最後の直弟子で、今ではここフラグシップモデルを手掛ける第6研究室の主任なものでね、会社が守ってくれているのだ。過剰なまでに君が身分を明かしてくれたら話は早かったんだが。この短い説明だけで聞きたいことが山ほど出てきてしまった。忍君、自分を訪ねてきたということは6号元主任に何かあったのか。ああ、はい。先日亡くなりまして。そうか。惜しい人を亡くした。自分も若い頃から大変に世話になった。すごいメガネかけてるね。これ猫か。しかし、それでどうして自分のところへ。元主任は山の井にこもって以降、ティンク開発の最前線からは退いたと聞いているが。はい。実は亡くなる間際に持田さんの名刺とこれを渡されまして。とポケットからスマホと名刺を取り出して手渡す。俺に託すって。ふむ、確かに自分の名刺だ。一度会いに行った時渡したものだな。そして改造品の S65GRWX か。つまり元主任は君とこれのことを自分に見てもらうようにと言いたかったのだろうな。かつての師匠直々のご指名だ。引き受けよう。なので以後自分のことは下の名前で呼んでくれたまえ。はい。じゃあ文雄さん。結構。では単刀直入に言おう。これはイオだ。このデバイスにはイオというティンクが搭載されているはずだ。イオ？ティンク？元主任の最後の、そして究極の研究テーマだ。彼はもともとティンクを初めて生み出した研究者であり、そして名付け親でもあったからな。何？めちゃくちゃこの世界ではとんでもない人がおじいちゃんだった件について。じいちゃんがティンクの名付け親。なるほど。孫には何も語っていなかったのだな。あの人らしい話だ。はい。何も語らないどころか、最新機器を身の回りから遠ざけて昔ながらの生活を。そうしながらイオを開発していたわけか。ふむ、なぜそうしていたかは自分にもわからない。だがこれだけは言える、イオはティンクのクイーンだ。クイーン？女王？ああ、すべてのティンクを従えるティンク。イオの前ではどのティンクも過去のものになるほどの、破格にして超越したアシスタント AI。 そんなものは売り物にはならない。だからその研究に没頭していた元主任はアリセを離れたわけだが、元主任はその後独力で完成させたのだろう。君はそれを託されたのだ。どうしてそんなものを俺に。不明だが、託されたのなら
運用してみるしかなかろう。使ってみろとは？使うという言葉が当てはまるかはわからないが、とにかく軌道に際しては普通に名を呼べばいいはずだ。昔ながらの音声認識形式だな。と、文雄さんは俺にスマホを返してきた。俺はまだ頭が追いつかない。でもじいちゃんがその意を俺に託したのは間違いなくて、だったらじゃあやってみます。うむ。俺はスマホを掲げる。そして胸の鼓動を覚えつつ息を吸い込んで、イオ出てこい。呼んだ。あれ今の呼び方じゃダメでしたか？いや問題ないはずだ。となると君の声紋が登録されているわけではないようだ。では単純にロックがかかっているのだろう。でないと誰の声にも反応してしまうはずだからな。ああ文雄さん、すでにいいよいいよ言ってましたもんね。ロックがかかってなかったらその段階で立ち上がっていたはずだ。でもロックってどうやって外せば？自分もそのあたりの仕様まではわからない。 OS 同様独自形式になっているだろうしな。何かヒントはもらわなかったのか？特には。とにかくいろいろ試してみますね。としばらく液晶画面を押しながら読んだり、呼びかけの音声声色を変えてみたりしたものの、スマホの表示は何も変わらない。どうせイオが出てきたりもしない。いや、指を横に滑らせればスワイプだったか、トランプの絵柄は変わるんだけど。ってそこでふと典型のような気づきが降りてくる。イオはティンクのクイーン、トランプにもクイーンの絵柄がある。そうだ、これだ。クイーンを表示した状態で呼べば、ひょっとして究極のティンク、じゃあ一番強いクイーンか。トランプのマークで一番強い絵柄って何でしたっけ？自分はそういった遊戯には興味がなくてね。スートで一番強いのはスペードだったと思うよ。そっか、ありがとう。じゃあスペードのクイーンを表示していきます。うむ。いいよ、呼んだ。変化またしてもなし。あれ、これだと思ったんだけどな。自分もわからない。すまない。いえ、すでに十分いろいろ聞かせてもらいましたし。でもじいちゃん、どうすればいいんだよ。俺さっぱりわからないよ。そう思いながらも俺の胸はやはりまだ高鳴っていた。どうすれば出てくるのかさっぱりわからないけど、このスマホの中にティンクの情報がいる。じいちゃんが俺に託したティンクが。さあ、ということで今回はここまでにしたいなというふうに思います。まあちょっといろいろと分かったね。なんでこのスマホを渡されたのかって、それはおじいちゃんが開発したものであり、そこから改造を加えたティンクだったと。しかも今に出てるティンクが過去に返すっていうか、なことを言ってたから、あの人型ティンクのマルルだっけ、もう過去になってしまうのかなって感じではございますね。っていうか、イオって名前はもうなんか冒頭の方に出てきてたような気もするけど、多分あの子がそうなんでしょうね。人型なんだろうね、多分ね。あのワンちゃん何なんだろうね。またワンちゃんもおまけなのかな、知らないけど。
ティンクがティンクを使うみたいな、そんな話なのかな。ちょっとわかんないや。それはまあ、その子が出てきた時にわかることだと思いますんでね。楽しみしていただけたらなというふうに思います。はい。ということで、チャンネル登録と高評価お願いします。それじゃあ。